Hello YouTube! Yes! 時間の鬼も虫こと沢茂美です。さて、今日はこれについて考えていきましょうね。メンタリスト DAIGO さんみたいにですね、私はフィロソフィスト沢茂美っていうふうに言ってるんですけれども、今日はですね、知能とは何か、創造性とは何かっていうのをですね、考えてみたいと思うんですけど、まあ私はですね、よく論理学とかですね、考えるとは一体何か、概念は何か、脳の中のネットワークは、概念ネットワークは何なのかみたいなことをしょっちゅう、四六時中考えてるんですね。まあ、そんなこと考えててどうすんだって話もありますけど、この間、全脳アーキテクチャっていうすごい、脳をですね、コンピューターの中に作り出そうっていう人たちが集まって、まあ心理学とか脳科学とか、まあコンピューターサイエンスとかそういうのを学んでいる人たちのですね、集まりがあったんですけど、これは言ったら面白かったですよ。もう本当面白かった。今まで知らなかったんですけどね。それでまあそこでいろんな方とお知り合いになって、まあちょっとじゃあ知能とは何なのかっていうのを改めて考え直してみたんで、今日は簡単にそれについて話をしてみたいんですけれども、まあ、人間の脳っていうのはですね、私はこう思うんですね。つまり、推論をし続けるコンピューターというか、まあ、その機械。で、推論とは何かっていうと、なんか今ある知識から、まあ、こうだったらこうだよね。で、これがこうなったらこうだよね、こうだよね、みたいなのを延々としていくわけですね。つまり、今持っている知識のこの種みたいなのからですね、木が生えてきて、この知識の前提からスタートすると、これはこうなって、この場合は右に行くし、この場合は左に行くし、そうなったらこれはこうなるよね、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 こうなるよねっていうのをずっと考えていってるんですね。これが推論を繰り返すってことです。で、自分の中で、こう、まあ、何回も考えてるんですけど、なんか答えがわかんねえなーって言って、やってて、こうやって考えてるうち、推論を繰り返していくうちに、どんどん疲れちゃうんですね。ああ、今日は疲れたから、また明日にしようって言って、明日は例えば、ここまで考えて、どうやらここまでは正しそうだと。そしたら、明日はここから考えればいいやっていうのを続けていけるから、つまり、昨日の自分と今日の自分との継続性があるからですね、人間はすごいこの深い木を辿って、今まで、辿り着けなかった知識に辿り着けると思うんですよね。でもですね、ここ、つまり自分があらかじめ持っている知識や価値観、そういったものからスタートせざるを得ないんですね、この木。だから、ここが、まあ、貧弱だと、その推論の範囲内が、いかにその推論が正しく、早くできたとしても、最初の考えが間違ったら結構推論って、要は意味ありげなところにたどり着けないんですよね。意味ありげとは何かっていうと、それが創造性の定義だと私は思うんですけど、つまり、新規性があって、新しいことであって、かつ、有益なこと。この有益っていうフィルターをかけると、まあ、その何が有益なんだっていうのに、で、その創造性が変わってくるっていう。これが私、いい考え方なんじゃないかなと思ってるんですけど、まあ、どういうことかっていうと、まあ、わかった物を上手に運ぶためには、タイヤというものを発明すればいいんだ。俺はすごいことを思いついたって。ね。毎日そうやって、もうみんな知ってるようなことを、思いついたりするわけですよ。で、こう、タイヤってすげえものがあるんですよ。これ、いいじゃないですか。車輪なんですよ。車輪。っていうと、車輪の再発明って言葉があるんですけど、このすげえいいものを思い浮かべたけど、自分が知らなかっただけで、周りの人がみんな知っていたとかですね。まあそういうのが年がら年中頭の中であるわけです。そしたらその人の頭の中 においてはそれは新規性があるってことなんですね。つまり新しいことだったと。ただ、社会的にはそんな新しくないよねとか、一部の学者はもう知っていたよねとか、実はすでにこの古文書に書いてあったよねとか、数学とかはなんかいつもそうなんですね。これ新しいって言って書いて解いたら、実は前の人がそれはもうすでに解いていたとか、そんなのよくあるんです。つまり、新規性には自分の脳の中での新規性と、その脳をこう、広く一般的に世界に照らし合わせてみて、世界の中での新規性、新しい。まあ、おそらく一番だろうと。まあ、証明はできないんですけどね。おそらくそれが初めてだろうって。つまり、世界の中での新規性と自分の脳の中での新規性っていうのがあって、その世界の中での新規性にたどり着けば、それは大発見だっていうことになるわけですね。ただ、まあ、年がら年中本を読んだり、ああ、それはその通り僕は知らなかったって、それは他の人はみんな知ってても自分が知らなかっただけで、自分の脳の中では新規性があったわけです。じゃあ新規性があるものが、まあ価値ある推論が行われたっていうことだとしましょうと。じゃあ今度有益とは何なのかっていうと、例えば有益の一つには、この現実世界との矛盾がないとか、それ有益ですね。例えば、
いや、重力がない場合はこうなるんだって、まあ確かに宇宙に行ったら有益なんですけど、この地球上にいる場合は、その重力があるわけですから、重力がない場合に考えて、こう、重力がなかったらこうなるはずなのになんでならないんだ、なぜならばそこに重力があるからみたいな。つまり現実世界と、矛盾するようなことを、まあ、やるのは一つ、まあ、有益じゃないような気がしますよね。ただ、リーマン幾何学とかですね、まあ、今、この自分が生きてるところはユークリッド幾何学とかに基づいてるような気がするんですけど、その、数学上の中でだけ成り立つような、その幾何学とか、まあ、そういう数学がいっぱいあるんですけど、そういうのも実は役に立ったりするから、そこはそれで、その、現実世界に即してるかどうかっていうのは、有益の基準にはならないわけですね。例えば、少ないお金でより多くの価値が得られるっていうアイデアがこう推論の結果出てきたら、それはまあ有益だと思う時があって、それでかつ新規性があると、それは創造性があったってことになるんですね。つまり創造性の定義は、推論を繰り返す、今持ってる知識の中から推論を繰り返して何か新しい概念知識を手に入れるという、このコンピューター推論を繰り返す脳という機械において新規性があって、かつ有益な場合に、それは創造性があるっていうわけです。だからそれがお金の世界かもしれないし、数学の世界かもしれないし、物理の世界かもしれないですけど、それぞれの世界においての有益性っていうのが、有益っていうフィルター、その、があって、そういうフィルターになるといいんですね。じゃあ、究極の AI、まあ、例えば全てのことを知っているというやつが考えたら、それは、まあ、多分普通の人間がたどり着かないところまで木の推論は行くんですけど、でもそれ難しいっていうか多分できないと思うんです。なんでかっていうと、推論っていうのは自分の持ってる知識からやっていくから、知識からスタートして、推論をしていくので、もう、大体、その、考える幅っていうのが、この価値観、この知識を持っている人が考えると、全パターン、は、数えられないので、全パターン数えるってことは、神様が知っているこの世の中にある、ありとあらゆるすべての概念を N 個並べたとき、N はもう、まあ無限ですよね。で、N 個並べたときに、そのすべてについて、点検をしていくって行為なんで、これは、カントールの対角線論法でも、何でも、まあ要は、その無限を数えられないってことは明らかになっているので、これは有限の時間の範囲内では、すべての知識を持ったと仮定したコンピューターでもできないわけです。できないから、端折って、論理の成り立つところだけを探索していくわけですね。でもその探索もあっという間に爆発しますんで、結局生きてる間に有益な、つまり創造性のある考え方にたどり着けない。じゃあどうするのかっていうと、その推論は、早くて正確なら、それは知能があるってことなんです。で、早くて正確だといろんな、こう、木が出てきますんで、またこの木の先が一つ一つが正しい知識、概念になるわけですから、それがまた種になって、要は知識が増えていくわけですね。だから知能が高いっていうのは、その推論が早くて正確だと知能が高いって言えるんです。で、こういうふうに、もう知能とはこういうものだっていうふうに、考えてやっていくと、知能がある人間と創造性がある人間ってこれ、今の定義上違いますよね。でも、知能がある人の方が創造性は高まる可能性があるんです。なぜならば、この木がいっぱいもっともっと深く、奥まで探索できるからですね。それでも本当の真実にはなかなかたどり着けない。じゃあどうするんだっていうと、今自分が持っている価値観、知識以外のものから生まれた考え方、つまり自分の持っている価値観、考え方ではたどり着けなかったか概念やか知識にたどり着いた人がいるかもしれないです。その意見を途端に聞いて、それを種として自分で推論を繰り返すと、要は今までそこにたどり着かなかった知識からスタートできるので、一気に、創造性が高まって、その未知の知能にですね、出会える可能性が高まるんですね。どういうことかっていうと、この知識がいっぱいあるじゃないですか。いっぱいあって、この人は自分の持ってる知識の中で、何度考えてもやっぱこうだよな。何度考えてもやっぱこうだよな。何度考えてもやっぱこうだよなって言って、例えばこの星マークがあるところが、本当に創造性のある、本当に欲しかった答えだったと知ったとして、この人だけだとたどり着けないんですよ。無限にやればたどり着けますよ。でも人生有限なんでたどり着けないんですよ。しかも無限にやるときに自分が絶対そうじゃないよなって思うようなところからスタートして考えたり、その推論は間違ってるよなっていうようなことをやってみたりっていうのを、もう含めて無限にやんないとたどり着けなかったりするんですね。でも、
まあ、ある意味違った種からスタートした。つまり別の人間、別の価値観、別の考え方、別の知識、場合によっては、ま、誤った知識から生まれていった木で、なんかここに出たと。ここに出たと。で、この知識をこの人が聞いたら、そこからスタートすると、この人はたどり着けなかったけど、こっちの人はここまで行ったらたどり着けるかもしれないんですよ。それが推論なんですね。ということは何かっていうと、全知全能、すべてを知っていると、そういう考えはないよねって言って探索できない空間があるんです。でも、例えば、間違った知識とか、まあ自分が絶対考えないような知識からスタートした人が作ったこの推論の木、それを途中を手に入れて自分で考え直したら、たどり着けるかもしれないです。だから、人の話を聞いた時に初めて創造的なものが出たりするんです。だからみんなセミナーに行ったり、人の話を聞いたり、違う分野の人、違う分野の研究者同士が、この、お互い交流すると、何それ同じじゃんとか、ってなるわけです。そうすると、あれなんですよね。いわゆる、つまり似たようなことに興味がある人同士が、でも似ているけど、その人の価値観とか、やっぱどっか違うじゃないですか。そういう人たちが同じことについて議論する。つまり、ブレインストーミングとかそうですよね。すると、ああ、そうなんだと。一人の人が言って、それを聞いた人が、だったらって言って、あ、そうなの？じゃあ、もうこうじゃんって、こう、二人でやり取りする。これは、一つの知識、一つの脳、一つの知識体系、価値観から生まれ出したものじゃたどり着けないってことなんです。だから、ブレインストーミングとか、セミナーとか、学校の先生の授業を聞いたり、いろんな、YouTube の話をしたりして、あ、そうだったのか。この人はそう言ってるけど、自分の理解だとこうなるよね。それを聞いたこの人はまたこうなるよね。つって、それでどんどん、創造性のある方向にですね、行くわけです。これって、碁とか、将棋とかの、その推論の、可能性、いろんな可能性があるところ、どこに正解があるのかなって、ぼわーっと、直感的に導いていくのに似てるんですよ。だって推論って自分の持ってる知識体系でこう、もわーっと推論を繰り返して、大体こうなるんじゃないのかって思って、それをこう検証してみたりするわけですから。で、こうやって出てきたのから、お互い違う概念構造を持った人同士がネタを出し合うと、その木がどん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 爆発的に伸びていってですね、自分が今まで、この知識を持ってるからここまでたどり着けるんだけど、この知識を持ってるがゆえにこっちに行けないっていうことがいっぱいあるんですよ。その推論の分岐点がですね。っていうのがまさしく創造性なんだなと。つまり人工知能に創造性を持たせるってことは、異なった知識を持った人工知能同士が喋ればいいんです。喋り合えばいいんです。これが私の理論です。人間の場合喋るのにめちゃくちゃこうやって時間、言葉に直す時間がもったいないじゃないですか。でもこれがコンピューター同士でこの概念ネットワーク言語みたいなのを使うと、ビュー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 ビュって自分の脳内で計算してるのと同じくらいで意見交換ができるわけですよ。それによってお互いの脳の中の構造が似ていったり、まあ場合によっては知識を入れる順番によってはこう逆にお前の意見なんか聞かねえ、お前の意見なんか聞かねえつって、まあ、木がね、バラバラになってて余計違う、知識体系を手に入れるってことも考えられるんですけど、そういうことなんです。まあ、この議論の中でですね、実は重要な考え方があって、ね、ここにあんま説明しませんけど、推論っていうのがあるんですね、推論する機械だって言いましたけど、推論っていうのは、まあ、論理学的に言うと A ならば B ですみたいな。まあ、例えば、カードがあって、その表が偶数ならば、裏はいいです。いのどっちかしか書いてないカードがあってね、裏に。で偶数だったら、これの裏はいいです。みたいなのが、これが正しいかどうかっていうのを、まあ、検証したりするときに、人間っていうのは、これ A ならば B じゃなくて、A イコール B で考えちゃうんですよね。つまり、偶数ならば裏はいであるじゃなくて、表が偶数だったら、裏はい。裏がいだったら、表は偶数みたいにこう思っちゃう。つまり同値関係ですよね。まあこれで言うとこんな感じですよね。A が嘘だったら B も嘘。A が本当だったら B も本当みたいなこういう。でもまあこの推論ってまあこうじゃないですか。これってまあ書き直すとこうなんですよ。で、人間の頭の中でそのアブダクション、つまりまあ A ならば B みたいな思考が行われてるっていうのがよく言われていて、つまりまあこれがあんまり理解できないわけですね。で、理解するときはまあ、アブダクションかつ A でないみたいな風にやると、これ論理値が同じになりますんで、あ、これか。
これとこれの論理値が同じになりますんで、まあ同じ意味なんですけど、アブダクションなんです。人間の。それは人間の脳がヘ不足で繋がって、まあ、同じ似たような時間に発火した場所の結びつきが強化になる。まあ、投射は一方向なんですけど、必ずいろんなところで行かないとしてて、これとこれが光ったらこれが光る。で、これが光ったらさっきこれが光ってたからっていう、こっちの投射も強化されるんで、そういう風になるんだろうなっていうのを思ってて、これが脳の中の実は、コンピューティングをするためのに結構重要なことなんですけど、これについてはですね、また後ほど時間のある時に話していきましょう。じゃあ今日の話をまとめます。人間の脳は推論を行う、まあ、機械であって、その推論を繰り返していくんだけれども、有限の時間の範囲内ではなかなか意味ありげな、答えにたどり着けない。意味ありげっていうのは創造性っていう観点で言うと、新規性があってかつ有益である。有益っていうのは時と場合によって違う。で、そういう神様が並べた、すべての組み合わせの概念があるうちの、そのまだ人間が見つけてないようなものであって、かつ有益な何かその概念を手に入れるために、その推論を繰り返していくんだけど、それは自分が今持ってる知識体系だけではもう結構探索が終わっちゃってるので、なかなか見つかりませんと。同じことをぐるぐる何回も考えて、やっぱり今日も見つからなかったって言って終わっちゃうんだけど、他の知識体系から出てきた木で、からヒントをもらうと、その知識を使って自分の推論をブワッとまた広げることができるので、まあ、たどり着く可能性が高いっていうのが、これが、まあ、ほとんど、多くの場合、行われている、まあ、知の創造なんではないかと。それで、知能っていうのは、その探索技を進めていく正確さ。もちろん推論が間違っていたら、間違った答えにたどり着いてしまうこともありますんで、速さと正確さと、その知識の、この種の量ですね、これが知能なと定義すると分かりやすいのかなということで、今日も最後まで聞いていただいてありがとうございました。イエス。